どうも、スマッシュログ TV です。お願いします。はい、今回は、ウルフの解説動画ということで、はい、ウルフだけにフォーカスして、はい、ウルフの立ち回りで、キャラコンセプトであったりとか、まあ、基本的なコンボ、あと発展的なコンボっていうのを、まあ、紹介できればなと思ってます。まあ、結構ね、大会でも日本だと結構人気のキャラクターし、そう、興味持ってる人も多いと思うから、はい、まあ、入りやすいようにそういう方が、まあ、そういう人が見てくれたらいいかなって感じで、はい、はい、じゃあでは早速お願いします。画面の方に、はい、まあ、じゃあウルフがどういうコンセプトのキャラなのかって、はい、そうですね、ウルフなんですけど、まあ一番の特徴はやっぱりこのブラスター、はい、ニュートラル必殺技のブラスターが強力で、そう、速い、ダメージも高い、まあ、10% と 8% みたいな当て方によって、さらにまあ近接で当たると、ね、あー、爪が、ね、14% ぐらい、そう、10に判定があるんじゃない、そう、当たるので、はい、どこで当てても強力と、うん、でこのブラスターを嫌がって動く相手に対して技を当てていくっていうのが、はい、まあ、コンセプトになるキャラクターかなと思います。言われてるあの相手を動かせるっていう、そうですね、やつですね。こう嫌がってジャンプした相手に対して、はい、空中前とか、うん、クエヌとかを当てて試合を作っていくっていうようなファイターになります。まあ、俗に言う対空っていう ね、 そうですね、空中にいる相手を落とす技、うん、のに適した技があると、うん、クエヌ、クーマイとか、うん、なんか空中のね、はい、動きが速いよね。そう、このキャラクターね、足は結構遅めなんですけど、うん、空中横跳びがすごく優秀で、すごいですね、そう、本当にね、うん、なんかそんなに流れるんだっていう、そう、移動できて、このせいで、まあ、空中後ろとか意外と伸びたりとか、うん、そう、対戦しててもね、届かないやろうと思ったら、そう、空中後ろすごい伸びてくるっていう、伸びてきて、うん、っていうのがあるので、それも一つ、飛ばした時にね、さば、うん、けるポイントになってるから、ね、はい、空中横跳びが優秀と、はい、で、そのウルフの、はい、じゃあ空前とかもちろんあったりするんで、はいはい、で、ブラスターでガードさせて掴みとかあると思うんですけど、そういったところからどういう風にダメージ出すのかっていう、まあ、基本的なコンボですね。コンボの話だね、うん、0% の場合は、まあ、上投げが、うん、おすすめになってて、上投げで空中前だったりとか、うん、あ、空中上であったりとかが、まあ、強力、ダメージも優秀で、あ、もう2回入れただけなんだよね、うん、展開もいいと、アベレージ20ぐらいは出せると、うん、で、1回コンボしたら、はい、今度は下投げがおすすめのコンボになります。下投げから、うん、ダッシュ攻撃、はい、これは確定で展開がいいですね、はい、その当てた後の、さらにこの次は下投げの後ダウンするので、はい、その読み合いに持っていけると、下投げの後にこういう感じで、なるほど、うん、これはもう受け身取ったとしても読み合いと、そうですね、なんで 0% は上投げ、その後下投げっていう感じで使い分けていけたらなっていう感じですかね。つかみ以外のコンボ、つかみ以外のコンボはですね、まあ空中前が非常にコンボパーツとして優秀と、指導技として、なんで空中前当てて、さっき紹介しただけで、うん、ゼロパーやったら掴みで、さらにさっきのコンボにつなげると、うん、で、もう一つ言うと、食う前から上スマッシュがね、確定して、うん、こっちは結構安定してダメージを取れるので、で、ここら辺からまた食う前からちょっと展開が変わってきますね。そう、この中盤はですね、空中前からのコンボが非常に強力になりまして、あー、すげえ、 39.7 度それもで、もう言われてますかね、火力がやばいキャラだと。非常にね、空中前からのコンボが優秀で何でもつながると、うん、まあ、前作のシークのナタミのような技になってて、う、ね、もうちょい発展的なこと言うと、このぐらいのパーセントでは、あ、空中前から横 B とか、うん、これがかっけえ、かっけえみたいなか、そう、かっこいいんですよこれ、うん、見た目派手、しかも破壊力がパーセント、そう、まあ、これでダメージ食べてって、うん、とにかく空中前が優秀、うん、もうね、このように、ね、うん、このぐらいのパーセントでは、空前横にも強いんですけど、空前、空中後ろが強力で、はい、ちょっと難しい、これは難しいんですけど、うん、これですね、反転入力が必要なんで、初心者の方にはちょっと、まあ、今紹介した中ではかなり難易度が高いと思うんですけど、まあ、発展的な、うん、コンボということで覚えてもらえればと思います。というわけでこんな感じですかね、コンボは。コンボはそうですね、あと、あ、そうか、空中ニュートラルから、はいはい、これは持続当て、持続当てするとこういう読み合いが、なるほど、うん、ダウン、空中ニュートラル当てたらダウンするので 10% のクエルの読み合いがあると、まあ、50とかだったら空中ニュートラル本当てから、はい、そう、こういう受け身の読み合い、そう、読み合いね、受け身取らなかったら確定するし、うん、受け身取っても読み合いになってしまうと、
まあ、それぞれにパックを用意してるんでいいですね、うん、下スマッシュは結構飛ぶし、そう表裏と、うん、発生も速くて後突きも少ない、さらに威力も高い、ダメージ、うん、吹っ飛ばしも高いという技なので、そうクーエルを中パーセントで当てた後は、うん、できるだけ下スマを狙って熱い展開、こんだけ飛ぶのでやばい、うん、誰が見ても強いと思う、本当に強いんでこれは、うん、じゃあ、はい、まあ今紹介してもらったウルフと、はい、まあ僕のキャラクターで対戦していこうかなと、はい、では実際に実戦の中で見てもらおうかなと思います、はい、じゃあお願いします、対戦の方に、じゃあ実際に対戦して、はい、まあ、ウルフがどんなキャラかっていうのね、うん、とりあえず、まあ、ブラスターから始まるんやろな。ブラスター買います、うん、結局飛ぶかガードするかだよね、高めにね、ちょっと、なるほど、ジャンプも枯れるんで、あー、反転も使ってね、そう、掴みからは火力が出ると、この火力ですね、あー、台使ってね、こう崖もね、結構ね、強いキャラだよね、そうですね、おー今のウルフじゃなくて人って感じだったけどここら辺に来るかな、おーうまい、やばっ、マジか、今一回引かなかった、あれで、まあ、とにかく飛ぶ、おー投げがしっかり関係ないけど、ルフィの真ん中飛ぶだ、そうっすね、これはさすがにジャンプないですね、うん、復帰はね、距離自体はあんまり、そうなんですよ、長くないんだけど、判定はまあいい感じなんですけど、うん、空中移動がいいから結構工夫できるんだよね、そうっすね、これは下がいいから、あ、展開いいやつね、おー、対空クエル硬いね、あーちょっとね、ブラスター嫌がってね、やっぱね、ガードするだろね、ちょっと強いのやめて、おいちょっと強いのやめて、あー、まあ、うん、まあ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 まだまだまだ全然けど、やっぱね、キャラを紹介するとこだからね、弱いところちょっとついていかないとさ、おーしっかりと引っ掛けずしっかりだね、しっかりと、うわ、うわ、もうちょっと拾うね、拾うんですよ、これです、まあ、やっぱ受け身とかダウンの展開は強い、強いね、ちょ、やめていや、受け身打ったのが早いな、あー、弾が強い、ね、ジャスがしないと、今回飛び道具ジャスがしてもっていうとこあるよね、そうね、まあ、しなきゃいけないんだけどさ、うまい、おお、やる、から反撃取れなかった、はい、はい、回していくよ、ここら辺からね、ウルフはね、ちょっと撃墜がプレイヤースキルに依存するっていうか、そうですね、難しいところかなと思うけど、おわー、やっぱね、空調差が強いだけあって、うわ、マジこれも拾えるのか、空調がね、すごく、まあ、撃墜に使えると、なるほど、うん、まあこういう風にね、ウルフしっかり飛ぶ技はあるって感じでね、そうですね、うん、空中後ろも一度目で見れたけど、うん、その代わり復帰がっていうのも見れたけど、うん、空中攻撃はね、全体的に強いんで、うん、まあというわけで、はい、ウルフの、まあ、対戦を見てもらったんですけど、はい、いややっぱやってて思うのが、うん、ちょっと、まあ、ブラス意識しすぎたところはあるんだけど、うん、掴みとか空中前とか、はい、結構自由に振られちゃったなって、そうですね、ブラスターで動かされるのが一番ね、うん、相手としては嫌なんで、そうそう、それを狙ってウルフ側は近距離弱いっていうのはまあ言われてるんだけど、うん、近距離を作りに行くのがね、そうっすね、こっちが結構苦しくて、うん、であるパーセント超えた段階、うん、その紹介してた空前のコンボとかが、うん、ある段階から一気に警戒しなきゃいけないものが増えるんで、そうそうそう、うん、空中前やら空中ニュートラルやら、うんうん、その安定で試合も進めれて
破壊もできるような、うん、そうですね。ただちょっと復帰がちょっとだけ、うん、うん、そこをどういう風に工夫していくかみたいなところはあるかなっていう感じで、うん、はい、まあ魅力的なキャラですね。すごい楽しい、本当に人口多いのも全く、うん、頷けますね、人が多いのも。はい、というわけで、まあウルフ興味ある方はぜひこれをで参考に、はい、はい、どんどん上を目指していってもらえたらなと思います、はい、あ、見てくださった皆様ありがとうございました。ありがとうございました。